というわけで今日はね、鳥取県の板原集落っていうところにやってきました。3度か4度ぐらい、来たエリアなんですけども、ここはね、なんかそういう保存地域みたいな感じになってて、もう観光スポットみたいな感じになってます。これは本当になんか県を挙げてというか、まあ、県指定のなんか保存地区みたいな看板もあったんで、これはちょっとね、普通に見ることができるらしくて、まあ、この辺のね作業してる方がいてもなんか、全然そういう場所だと、言ってたので、改めてね、今日、春なんですけど、今春なんですけども、ちょっと桜もちらほら咲きつつなんですけど、ちょっと歩いていきます。立派な蔵だったんでしょうね。もう今はかなりボロボロですけど、そこにカレンダーがねあるんですけど、4月2011年ですね。だから2年前かなんですけどもね、本当にこの状態激しいですね。たった12年でこんだけ朽ちるっていうのは、やっぱこの辺結構ね、冬になると豪雪地帯なんで、あんましちょっとね、環境が厳しいのかもしれないですね。前来た時ね、こんなにひどくというかね、まだちょっとマシだったような、ね、感じがするんですけど、すごいですね。
陶器があるんですけど、焼き物、これ多分ね小便器だと思うんですよね。まあ、はがきがあるんですけど、この時代、まあ、ちょっと今住所とか書いてんであれですけど、20円だった時なんですね。1979年って書いてますね。差出人が岡山市の一宮のことです。新年の挨拶ですね。むき出しになってんですね、個人情報。本当にあの以前来た時よりだいぶね劣化してますね。ちょっと先進みます。ここはね比較的まあ綺麗な感じなんですけど、ちょっと前までなんかカフェみたいな感じでやってました。まだ上にもなんかあるんですけど、人が住んでるのかな、まだ関係のね。まあどちらかというとこちら側はまだ比較的手が行き渡ってるような場所なんですけど、でこの左手がなんか昔ながらのなんか屋敷というかなんかあります。藤原木住宅。集落、現在の集落は東西23軒、江戸後期は30軒ということですね。まあ、本当にここがね峠道の一つの集落だったんで、まあ、本当に休憩どころというか、まあ、そういう場所だったんですかね。ここはね、一回行ったことあるんですよ。なんかランチのお店、古民家ランチみたいな。ちょっと今の時間って多分やってないと思うんですけど、ちょっとしてみます。
人がいますね。作業されてるんですね、またこうやって。こんにちは。この辺に住んでられる方、ここに住んでる方がちょっと分かんないですけど、まあ、入っちゃダメなとこ、こうやってねちゃんと仕切りみたいなのやってます。ちょっとこの先に行ってみます。昔は洗い場だったのかな、ここ。まあ、ここの集落はここまでですね。まあ、この先ねずっとね道はあるんですけど、途中でなんか行き止まりみたいになってます。で、行き止まりなんですけどね、すごい細い道があって、車だったらちょっと厳しいような、多分昔のね徒歩とか馬とか牛とかでね、通るような道だと思うんですけど、というわけでここの集落はまあこういう感じでございます。なんか桜あるのかなと思ったんですけど、そんなにないですね。あそこにあるぐらいですかね。あそこと、まあちょっと離れたところにあるぐらいで、まあ、この下に行ったらね結構桜というかあるんですけど、地図塾ですかね、まあ、あの鴨川かな、あの辺中心に結構、鴨川かな違うかな、まあなんかそのあるんですよ、大きな川が、まあ、その河川敷沿いにね桜咲いてますけど、まだこれから咲くみたいな感じですね。岡山の、ね、南部とか、北部もほぼ、咲いて散り始めなんですけども、ここはね、まあ、ちょっと寒いんでこれからみたいなね感じです。はい、ありがとうございました。
ですね。県選定の伝統的建造物群保存地区。なるほどね、まあ、いろいろ書いてますけど、結構重要な場所だったんですね。でちなみにここにあの小学校の跡じゃなくて、まあ小学校分校の建物があります。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。